双子座のゴールドセイント。12星座の中でも特異的な体質を持ち、二つの人格が物語に大きく影響を与えるのが双子座だ。強大な敵として描かれることが多く、その実力は、他のゴールドセイントを圧倒するほどのものである。今回はそんな特異的で最強にふさわしい、歴代双子座のゴールドセイントを解説していく。ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今回は歴代双子座のゴールドセイントを解説していくぞ。あれだね、12星座の中でも最強と呼ばれる星座だよね。まあな、乙女座も同じくらい強いと呼ばれるが、双子座の方が強いという声があるくらいだな。ラスボスとして君臨するくらいだからそれくらいはないとね。双子座の視聴者はさぞ鼻が高いだろうね、他と比べて。余計な対立はあるな。では早速だが解説に移るとしよう。よろしくね。ジェミニのサガ。総時級を守護する双子座のゴールドセイント。名の由来はサガからと思われる。ゴールドセイントの中でも随一の実力の持ち主。その拳は銀河の星々をも砕くと言われ、クロスをまとわずしてアイオリアでさえ見切れない拳を放ち、相手を意のままに操る精神攻撃も得意とするなど、あらゆるシリーズにおいて最強のゴールドセイントと称されている。なんか解説するたびに最強って言葉を聞くけど、双子座は本当に強いからね。実際ランキングでもトップを争うことになっている。神の化身と称されるほど優しく清らかな心の持ち主と言われ、アイオロスを除けばサガこそが新教皇にふさわしい人物と誰からも認められていた。人物実力ともに優れていたってことだね。そういうことだな。だが、事態が急変したのは前教皇シオンが、サジタリアスのアイオロスに教皇の座を任せたことが契機となる。サガの心の奥底に眠っていた悪の人格が発現。神のような人格と悪魔のような人格の二重人格に苦しむことになる。またアニメでは善の人格の時の髪の色は青、悪の人格の時は灰色で描かれる。さらに言うと瞳の眼球の色が悪の人格の時のみ赤く染まる。双子座の宿命だよね。そんな人格をアイオロスこそ教皇にふさわしいセイントとして協力を惜しまず、一命をかけて尽くすことを誓う。だが、シオンに悪の人格が潜んでいることを看破され、半ば逆上してシオンを暗殺。自ら教皇になりすまし、さらに地上を支配しようと行動に移す。赤子のアテナを殺害すべく黄金の短剣を振り下ろすがアイオロスによって阻まれたため、彼にアテナ暗殺の濡れ衣を着せ、修羅に討伐を実行させた。ここからずっと悲劇が続いているね。善の人格の際の教皇としての挙動はまさに神のようで、サンクチュアリのみならず近隣の住民からの尊敬も集めていた。しかし一方では教皇の仮面に隠された素顔を見た者は悪のサガに殺され、その噂が立つにつれてサンクチュアリでも徐々に教皇に対する不信が募っていた。そして現代では、木戸沙織が銀河戦争を起こした際に、死闘を繰り広げた聖夜たちの制裁に動く。イテ座のゴールドクロス及び木戸沙織を連れ去るよう命じ、シルバーセイントがことごとく倒されると、ついにゴールドセイントのアイオリアまで向かわせる。しかし木戸沙織が真の女神であることに気づき、教皇が邪悪の化身であると認知するも元老魔王権によって操ることに至ったわけだ。悪役ムーブをしっかりこなしているね。12級編では聖夜たちが総時級に到着しても、教皇に奮死玉座に座したまま教皇の間を動くことはなく、その場から遥か先にある無人の総時級へ、メディテーションによりコスモを送り込み、聖夜たちを幻覚や空洞の双子座のクロスで翻弄した。この辺から双子座に対して疑念が生まれるんだよね。教皇の間にたどり着いた聖夜の前では、一度善の人格で聖夜をねぎらい自らの悪事を食い、聖夜に女神を救う方法を伝授するが、ほどなく悪の人格を発現させ、自ら双子座のゴールドセイントであることを暴露、双子座のクロスを装着し正体を明かす。釈迦とムーにより異次元から生還した一騎とも激闘を繰り広げ、圧倒的な力で一騎を倒すも、奇跡により究極までコスモを高めることで、仲間たちのコスモを受けて再起した聖夜の渾身のペガサス彗星剣を受けて敗北した。ちなみにアニメ版では結末が異なる。アテナを殺そうと最後の一撃を放つも寸前に善の心が打ち勝ち、アテナの手にしていた黄金の杖を自身に突き立てて自害し、邪悪なる存在は消滅した。原作の方が王道の展開だよね。ハーデス編ではシオンらと共に復活し、裏切り者の汚名をかぶりながらハーデス側として登場。強大な敵として描かれ、本来の実力を見せつけた。途中、弟のカノンが改心したことを知り、その直後仲間たちの前で涙を見せたりもした。実際は裏切りではなくアテナのための行動であり、最後は体を維持できる時間が切れ、聖夜たちに後を託し消滅した。また嘆きの壁撃破のためにゴールドセイント全員が復活。役目を終えると港同様に消えていった。
禅のサガであれば本当はアテナへの忠義が熱いセイントだもんね。ああ、そうだな。ここからは映画やスピンオフでの活躍を解説するぞ。映画真空の少年伝説では、アベルの力によって蘇る。聖夜に対しセブンセンシズを目覚めさせるために自らを犠牲にして活を入れる。この時は禅の人格で、強硬であった当時とさほど変わらぬ超然とした態度も見せた。映画レジェンド・オブ・サンクチュアリでは、41歳で総持久を守護。原作同様にラスボスとして登場、偽アテナを養子強行として君臨していた。しかし最後はアイオロスの意志を受けた聖夜らに打ち果たされた。セイント聖夜ソウル・オブ・ゴールドでは他のゴールドセイント同様、復活してアスガルドに降り立つ。グラニルのシグムンドを撃破するという活躍を見せる。また最終回にて、アイオロスに反落罪の汚名を着せたことへの詫びの言葉を伝えた。アイオリアもアイオロスもこの言葉が聞きたかっただろうね。消滅する間際も行くかと声をかけて浄土に帰っていった。セインティア賞では当初、強硬の姿で登場。終盤では悪のサガが別個の生命として復活を果たし戦神アレスとして覚醒。強大な敵として立ちふさがった。セイント聖夜エピソード G では本編の7年前の21歳の姿で登場。二重人格になった原因が狼クロノスの絶対信託を受けたことによるものとされ、黒サガの方が人格として強く、強硬としての面と悪人としての面が掘り下げられている。どの作品も善と悪、それぞれに焦点を当てて書かれているね。ここからは彼の技を見ていこう。元老魔王剣。相手の脳を支配する伝説の魔剣。これにかかった相手は人一人を殺害するまで正気に戻れなくなる。五感剥奪。釈迦の天部法輪と同等の効果を与える技。高速剣で相手の五感を破壊する。アナザーディメンション。強大なコスモで空間を歪め、対象を異次元送りにする技。空間を行き来するどこでもドアとしても機能し、敵に使えばどこに飛ぶかはわからず、永遠に異次元をさまよう可能性がある。ギャラクシアンエクスプロージョン。銀河の星々を爆砕する必殺技。ゴールドセイントを含めた全セイントの技の中でも最高クラスの破壊力を誇り、どの作品でも神にすら大打撃を与えるほどの威力。どの技もチートみたいな効果があるよね。双子座が最強とも言われているゆえんだろうな。逆にこれを受けて生きている一気がすごく感じる。まあな、次の双子座に行くぞ。ジェミニのカノン。ジェミニのサガの双子の弟。名の由来は、地中海のカノン島。ちなみに名前をカノンではなくセガにする予定もあったとか。マジ？一応作者曰くそれは冗談とのことだ。サガと彼が双子だとは誰にも知られておらず、サガに万一のことがあった時は、カノンが双子座のセイントとして戦うはずだった。善悪の心に苦しんでいた兄と違い、おしんしか持たないと自称し悪事ばかりを好んでいた。兄を偽善者と罵っている場面と呼ぶ姿は兄がいることへのコンプレックスがほのめかされている。自身の力の過信から覇権欲にとらわれ、アテナや教皇の暗殺をサガにそそのかすことで怒りを買い、スニオン岬の岩牢に幽閉される。この時は悪の部分しかないから仕方ないように思えるよね。偶然にも海王ポセイドンが愛用するアテナの封印で封じられた三つ股の矛を見つけ、地中海のポセイドン神殿へとたどり着き、そこでもアテナの壺に封印されていたポセイドンを目覚めさせた。シードラゴンと偽りポセイドンの代行者及びジェネラルの筆頭としてマリーナたちの指揮を取り、地上と海坂の支配を企てる。しかし、アテナの愛に触れて改心し、ミロとの開口や、その慈悲により数々の罪を許されたことから、ハーデス編ではサガ亡き後の双子座のセイントとして戦う。その実力はサガと同等と言われている。じゃあゴールドセイントの中では最強だね。ハーデス側についたサガたちと処女級で対峙、その実力を見せつけた。聖戦では双子座のクロスをまとって冥界へ乗り込み、アテナ救出のために冥界へと向かった聖夜たちを援護する。その後、スペクターを数人まとめて粉砕、冥界山巨頭のラダマンティスをも圧倒した。双子座のゴールドクロスをまとってから本当に強いよね。最後は冥界の最深部にて嘆きの壁を破壊せんとする兄サガにクロスを返却。生身のままラダマンティスの攻撃を受け、瀕死の状態にもかかわらず羽交い締めにし、ギャラクシアンエクスプロージョンを放ちラダマンティスを道連れに自爆した。アニメでその際に笑顔でアテナと兄の名を呼んで散るという演出が追加されている。カノンのこれまでを感じられる良い描写だよね。他にはスピンオフでも登場。セイント聖夜エピソード G アサシンではなんと教皇に就任。サンクチュアリから現世と冥界の狭間に技を放ち、シュラサガデスマスクを補助したりする場面を書かれている。ここからは彼の技を見ていこう。幻魔剣。相手を支配する元老魔王剣の簡易版。相手に幻覚を見せ、動きを拘束する。元老魔王剣も同様に使用可能だ。アナザーディメンション。
双子座伝統の技。ギャラクシアンエクスプロージョン。こちらも双子座伝統の技。サガと同様最高クラスの攻撃力を持つ。ゴールデントライアングル。シードラゴン時に使用した技。アナザーディメンションと原理はほぼ同じと考えられる。ゴールドセイント時では未使用に終わったが、PS2 のゲーム版以降に披露された。以上だ。サガとカノン二人の活躍もあってか。ゴールドセイントの中でも双子座の強さが際立つね。純粋な戦闘能力だけで言えばそうなるだろうな。だね。では引き続き解説していくぞ。ジェミニのカイン、アベル。セイントセイヤネクストディメンション冥王神話に登場する双子座のゴールドセイント。名前の由来は旧約聖書におけるカインから来ていると思われる。アベルもその弟である。弟のアベルがおり、カインが消えるとアベルが現れ、もう一方がすぐに消えるということを繰り返し、未だに詳細が明かされていない。互いのことを自分の影、幼い頃より現れては消えるといい、謎の多い存在。二重人格ともまた違う、神のいたずらで生まれた存在であるらしく、自身らの存在に苦悩している模様。これもまた複雑な設定だね。兄のカインは正義のコスモを発しており、力と正義を兼ね備えた真のセイントであると言われている。一騎でさえ見切れてない高速剣を繰り出すぞ。無益な争いを好まぬと自称し、高潔な人格に見えるが、ガルーダの水鏡やフェニックス一騎と対決した時は容赦ない攻撃を繰り出した。いきなりギャラクシアンエクスプロージョンをかますくらいだもんね。弟のアベルが邪悪で利己的な男。人の命や心をもてあそびアテナオリで裏切ろうとした。ゴールドセイント二人を下した天遊星ガルーダの水鏡の必殺技を、片手で難なく封じ込めたほどの実力者。双子座らしい麻薬の性格だね。まあな、というわけで彼の技を見ていこう。ギャラクシアンエクスプロージョン。伝統の双子座最強技。本作においても最大の攻撃力を持つ。一騎はそれを受けても無事ってほんとやばいね。原作の展開次第だけど正確な正体がわかるといいね。そうだな。では次の双子座に行こう。ジェミニのアスプロス。セイントセイヤザロストキャンバスに登場する双子座のゴールドセイント。名前はギリシア語で城を意味する。聖戦が本格化した本編時ではすでに個人になっている。審議体ともに磨き抜かれた実教皇の有力候補の一人としても数えられており、サンクチュアリ内でも尊敬の対象となっていた。幼少期は強制と呼ばれ迫害されたデフテロスが、表で生きていけるように教皇を目指し邁進していた。弟思いの優しい兄さんなんだね。だが次第に力への傾倒が進み、教皇の座につくことに目的がすり替わっていった。実教皇としてシジフォスが選ばれたことで人が変わったようになってしまい、教皇に出た末に死亡した。死後は魂がハーデスの元にたどり着き、アテナのクロスの情報と引き換えに新たな命を手に入れる。この辺はサガと近いね。アテナのクロスを手に入れた動向を援護した直後のデフテロスを吸収し、自らの魔球に引き込みそこで双子座のサープリスをまとい、デフテロスと激闘、これを制した。対決後、自身にかけていた魔剣が解け、漆黒に染まった髪の色も戻り、アスプロスは我に返る。その後、すべての元凶である自身を闇のひとしずくに侵した存在。天海星ネフスとフェレスの妖魔と対決。最後は因縁の敵妖魔を倒すと、力も命も消えゆく中で懐かしいコスモを感じつつ消滅した。双子座は運命が過酷だよね。実力はあってもそれが好転に結びつくとは限らないしさ。まあな、そういう星の運命だろうな。彼の技も見ていくぞ。アークゲミンが、切り取った空間に相手を閉じ込め、その中に巻き起こした超電磁波により相手を細胞レベルから崩壊させる技。攻撃型に特化したアナザーディメンションに近い。元老魔王剣。相手の脳を支配する伝説の魔剣。アスプロスは自身にこの魔剣を打ち込むことにも使用した。元来は強行専用の技である。アナザーディメンション。双子座伝統の技。アスプロスはかなり自由自在に扱っているが、言うまでもなく大技である。ギャラクシアンエクスプロージョン。双子座伝統の最強技。本作でも決着をつける際に使用された。次は彼の弟だ。ジェミニのデフテロス。セイントセイヤザロストキャンバスに登場する双子座のゴールドセイント。戦術したアスプロスの弟。名前の由来はギリシア語で2番目を意味する。ゴールドセイントでは珍しく褐色肌を持つ。少年時代は双子と共生に関する迷信のせいで、周りから理不尽に虐げられ兄にかばわれていた。ゴールドセイントの中でも特に相関が少なく、単独で修行をしたにもかかわらず凄まじい戦闘力である。ゴールドクロスなしでデジェルやアスミタと互角以上に渡り合うほどだ。劇中では弟子入りにやってきた主人公天魔に容赦なく試練を与え、
天魔を一瞬だけであるがセブンセンシズに目覚めさせた。シジフォスの死後、傷を負っていた同行アテナの血で目覚めさせ、彼にアテナのクロスの情報を伝えてアテナの血を託し、自らも双子座のクロスをまとい戦いに赴くようになる。スペクターとして蘇った反落の兄アスプロスと対峙。魔剣に染まったアスプロスを倒すべくギャラクシアンエクスプロージョンが互いに激突。結果としてデフテロスは命と引き換えにアスプロスにかかった魔剣の呪縛を解き、ゴールドクロスを残して消滅した。消滅はしたけど、兄へその思いを繋げたわけだね。ああ、そうだな。彼の技だが、ほとんどが兄と同じだな。一部専用の技があるので紹介するぞ。マグロスエラクションクラスト。コスモでマグマを操り、大噴火を起こす技。と言っても兄アスプロスへの有効打にはならなかった。さて、次からはまた違った双子座の解説になるぞ。ジェミニのパラドックス。セイントセイヤオメガに登場する双子座のゴールドセイント。原作、派生含めて、初のゴールドセイントとして登場した女性キャラ。愛と運命を司るゴールドセイントを名乗る。ちなみにゲームを含めるなら、PS2 版セイントセイヤサンクチュアリ12級編では13星座説をテーマに、蛇使い星座のシャイナがゴールドセイントに昇格して登場するルートがある。まあ、続編であるオメガを考慮すると女性初になるのかな。そしてカプリコーンのイオニアと並び、旧世代の体制で育ちながらもアテナを裏切ったゴールドセイントである。見た目は水色の羽気味ロングヘアで前髪を顔の両サイドを残してまとめ上げている。装着者の性別が違うこともあってかゴールドクロスのデザインが大幅に旧作と変わっており、マスクはヘルメット状ではなく宝石のついたティアラのような形状。穏やかな物腰や口調と裏腹にかなりの危険な思想を持ち、予知、幻惑、時空操作系の能力を持ち体術にも優れている。幼少時、家族と出かけた先で予知通り事故に遭った際、支流に救出された。家族の愛に飢えていた彼女は支流に対し一方的に思いを寄せるようになった。セイントセイヤには珍しい恋のエピソードだね。そんなパラドックスだが、タウラスのハービンジャーによりブロンズセイント4人がキング級以降へと飛ばされた際、UFO を時空系の能力で自分の級に引き寄せた。UFO は支流の息子だよね？息子だからだ。本人は UFO が可愛かったからという風に表現している。そういうことね。また彼女は2つの人格を持ち、第一の人格は電波ながらも優しい素振りを見せている。第二の人格は憎しみのパラドックスと呼ばれるもので、髪の色が黒く変わり目つきも鋭くなり言動が苛烈となる。悪の差がに近い人格の持ち主だね。特異的なのは人格を切り替えると体力が回復する。これはそれぞれの人格が、どちらもセブンセンシズによって、肉体の限界を超えられることを利用したもの。結果として甲賀を憎しみのパラドックスで叩きのめし、反撃した UFO の五感を奪うが、結果的にそれが UFO のセブンセンシズ覚醒を招き敗北した。ただし敗北といっても他のゴールドセイントとは違い生存している。新12級編終了後、唯一仲間にならなかったのが彼女であり、先代の双子座カノンが幽閉されていたスニオン岬の牢獄に彼女は囚われていた。そこから2級パラサイトとなることを選び敵対。セブンセンシズを使い本気で UFO と挑むも、妹であるジェミニのインテグラの乱入を受け退却した。ラストは姉妹で直接対決するも敗北。心が揺らぎかけていたところを1級パラサイトのガリアに切られ、UFO らにアテナを守るよう言い、妹には私も愛していると言い残し、息を引き取った。双子座の運命は変えられないね。彼女の技を見ていこう。クロスロードミラージュ。技をかけた人物ごとは空間に飛ばし、あらゆる可能性の未来を見せる。運命の分岐に逆らった人間は精神と肉体を避けられてしまう。ロザン昇竜派。元は支流の技であるこの技を独学で練習して使いこなす。UFO の何百倍も私はこの技を練習したとのこと。発生する夕方の衝撃波は水色ではなく桃色である。フォーチュネイトボール。ピンク色の防御壁を展開する防御技。ファイナルディスティネーション。格子状に展開したコスモで相手を包み込み、激しい苦痛を与え、五感を剥奪することも可能。スカーレット・ジェイナス。パラサイトとなってからの技で、杖の先端からエネルギー波を放つ。ワールド・イズ・エンド。こちらもパラサイトとなってからの技。スカーレット・ジェイナスより威力が高い。ギャラクシアン・アルティメーション。ギャラクシアン・エクスプロージョンに近い性質を持つ技。自分が使いやすいようにアレンジしたのか。インテグラのギャラクシアンエクスプロージョンとは演出が異なる。アナザーディメンション。異次元の扉を開く技として使用。作中ではインテグラと力を合わせて発動した。オメガでは珍しく先代の技を使用しているね。最後は彼女の妹だ。ジェミニのインテグラ。
セイントセイヤオメガに登場するもう一人の双子座のゴールドセイント。容姿も姉と瓜二つだが、彼女の目の色が髪と同じ青色であるところが差異だ。パラドックスの双子の妹だよね？そうだな、姉と同じ予知能力を持っていたが、彼女は人を助けるための力として積極的に使う活動をしていた。性格は姉とは対照的でクールで生真面目で硬派、堅物なところもある。確か姉との関係はあまり良くなかったんだよね。サンクチュアリの修行中で先輩たちに可愛がられておりさらなる姉の嫉妬を買うことになるな。双子ならではの確執があったのかな？パラス側に寝返った姉を倒すために、ゴールドクロスを受け継ぎ双子座のゴールドセイントに就任。それでも内心は姉への愛情を長年持ち続けており、いがみ合うばかりの双子座の運命に姉妹で共に立ち向かえる日が来ることを願っていた。戦闘力は姉よりやや劣るものの、スピードも速く、姉同様時空系の能力も使える。それでもゴールドセイントとして十分な実力はあるわけだね。劇中では戦術した通り、姉パラドックスと直接対決。タウラスのハービンジャーの助けもあり勝利するが、沙織の静止もあり姉にとどめを刺すのを躊躇。和解しようと手を差し伸べたが、現れたガリアに姉は目の前で切られ負傷。二人でアナザーディメンションを共同で使い、無限回廊に迷い込んだ他のセイントたちを解放する。パラドックスを見とる際に姉さんと呼びかけ、姉は力尽きた。最後に和解できたのが救いだよね。彼女の技を見ていこう。ギャラクシアンエクスプロージョン。双子座伝統の必殺技にして、星の宿命を打ち砕く技。本作では、流星群のごとき無数の光を放つという演出で披露された。アナザーディメンション。作中ではパラドックスと力を合わせて発動し、エウロパの無限回廊を破る。以上だ。どの双子座のセイントも星の運命と戦うことになるのは避けられないね。これからも続きそうだな。では今回はこれで以上。最後に一言いいかな？どうした？話によるとジェミニのサガじゃなくてジェミニの修羅になる予定だったらしいね。アシュラが元ネタでクロスの形態もそれに酷似しているし、そこから案が来ているのかもな。名前の由来を想像するのは面白いね。では、ご視聴ありがとうございました。